怖い。ある意味合ってるかもしれない。怖くない。直した。直した。とっかえただけなんで。いやいや。まず畑行ってきた。じゃあ買い物。あれ行かない。もうね、うちのは芽で始めた植えて。もう霜出ないと思うけどね。よし、じゃあこれでいい。